目標。しっかりグレードに乗ることに意識する。今日の目標。上下しないです。今日の目標。ストレートに腰を安定させる。今日の目標。綺麗に滑るので小さく回さない。今日の目標。スピードが出た時に焦らず力入れて滑らない。今日の目標。腰を落として丁寧に滑る。